GTM とスクラッチの活用事例ということで、今回は小学生のある女の子が作ってくれた脳トレゲーム、ゴキ逃げといったものを紹介したいと思います。こちらでどういうものかと言いますと、文字通りゴキブリから逃げ惑うゲームですね。じゃあこちら見ていきたいと思います。データはアップロード済みなので URL をコピーして、カメラはオフにしてありますね。スクラッチの方で開き、スクラッチを開きます。で今回は、この通り、ゲームがスタートしてしまいますと、すぐにですね、こちらの、クモとゴキブリがですね、猫に向かってきてしまうので、一旦ですね、先にゲームスタート前に URL 読み込んでおきたいと思います。はい、では、これで準備かな。やっていきましょう。制限時間はですね、20秒で設定しています。20秒逃げ切れば、猫の勝ちということですね。では、行きましょう。用意。スタート。はい。こんな感じですね。かざしたものによって、猫が逃げる方が違うんですね。私、全く覚えてなかったので、ちょっと混乱してしまいましたけど、今回は、こんな感じでですね、上に行きたければペットボトル、下に行きたければキャベツ、右は箱、左は傘というふうにプログラムを作っておりました。ですので、今回は、キャベツやって箱を置けばいいのかな。よし。では、もう一回やっていきましょう。用意。はい。残り5秒で終わってしまいましたけどもね、惜しかったですね。はい、こういうゲームでございます。ぜひですね、こちらのゲームに関しましては、何を読み込ませるのかとか、読み込んだ方向によってどういう風に猫が動くのかと、他にもですね、キャラクターの動き方を変えることによっていろいろ難易度の調整だったりできますので、皆さんぜひですね、いろいろいじって操作してみて、また面白いものを作り上げていってください。では以上です。